テと美味しい。全然量違うよ、大盛りにする。ね。ネギが。唐辛子使った？うまっ。大丈夫。美味しい。散髪場だね、朝は。寒い日の朝は。ここで食べると急いじゃうね。あるんだけどね、美味しかった。ごちそうさまでした。